はいどうも、今日も劇バトルやっていきましょう。チャンプレイです。 Hi everyone, let's play battle today. I'm チャンプレイということで、はい、ちょっと前回はね、夏と冬の良さについて話していきました。特に夏をベタ褒めする回だったんですけど、はい、本当に俺は夏が大好きです。ちょっとね、概要欄の方に夏が来た時のチャンプルイメージの、あの第1弾のバージョンをね、貼り付けておこうと思います。はい。ってなわけでね、ブルーを、もうね、ブルーは本当に厄介だから、秒速で倒しておきたいところでした。あら、ピロキー。あー残るだ、これ振り上げがないとね残っちゃうんですよ今の。はい、スラッシャーで禁止しよう。あー危ねー。オーケー、回転当たらなくてももう一回前叩き当てればいいんですよ、こういうの。あぶねー、ディメンションブレイク打てなかったからね、すかさずクラッシャー理系のボタンを押して間に合わすことができました。さあ、イエローですね。今度は。とりあえずブルーを処理したからね、あとはもうピコトロンをなんとかやっていければって感じです。本当に、まあ、こういうバトルを上げて、マジで立ち回りが問われますよね。オーケー、あぶねー。オーケー、先生落ちた。クラッシャリケン、ディメンションブレイク、もう一回当てます。オッケー。いやーマジこれ強い、本当にサンスト使うかけるのこのやり方強いんだよね。まあ安定させるんだったらあのクラハリの方がいい、今の3発目のところでもね。タイミングが分かるっていうか、タイミングに自信のある人はクラッシャーリケーン、ディメンションブレイクやって、もう一回ディメンションブレイクってやってもいい。まあ最悪クラハリ、3ストック目をクラハリにしても、そっからね前叩きで繋いでいければ同じことができるんだ。でそっからさらにディメンションブレイクで繋ぐっていうやり方でもありでしょう。さあ今度レッドやってます。後ろにいんの、いや、ちょっと遠くなったな。オッケー、ディメンションブレイク。あ、残った、マジで、あ、よかった。いやー、ダメだ、爆弾邪魔。さあ届くか、これちょっと微妙。 OK、 届いた、先っちょが届きました。いいね、今日はなんか調子良かったですね、かけるくん。はい、てなわけでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。 Thank you for watching.